テロのニュース見たか？まったく、呆れるほど物騒な世の中になっちまったもんだよな。こういう事件があると、俺たちの敵はニューコムだけとは限らないって気にもなる。ところで、珍しくディジョンのやつ、俺には何の相談もなく有給休暇取ったらしいんだよ。この忙しいって時に何考えてやがるのかさっぱりわからん。やつとはもう随分長いことチームで飛んできた。だが、最近の行動や言動には、この俺にも理解できないことが多すぎる。何のためか知らんが、こそこそと嗅ぎ回っているようだしな。もちろん俺は、奴のことを悪く言うつもりはないが。ただ、この予感は、何か嫌な感じなんだ。それだけは、お前にも知ってほしかっただけだ。ニューコム所属のスペースシャトルが衛星軌道基地から帰還するという情報を入手した。軌道基地から資材を運搬するはずだ。これらが奴らの手に渡るとなれば、ニューコムは今後の兵器開発にあたり大きなアドバンテージを得ることとなる。そこで帰還直前の隙を突き、シャトルの破壊作戦を行う。Bullseye. Hit the alert. Bullseye.
Mission accomplished.目標の破壊に成功した。積荷は新素材開発に関する実験データと判明。よ、元気か。それにしても愛も変わらずいい腕だな。これならディジョンの出番がなくなる日も近いって。なんか最近お前と組んでると不思議なんだが、ヤツとチーム組んだ頃を思い出すことがある。最初はやっぱりお前の時と一緒で嫌なやつで、何かっていうと喧嘩してた。でも俺にしてみるとそれが良かったんだ。最近はヤツと喧嘩どころか話すらもしなくなったからな。すまん、なんか自熟さい愚痴だった。忘れてくれ。